どうもお世話になっております、アムロのガンプラ製作です。現在発売中で先日レビューをいたしましたガンダムヘッドです。ザクヘッドのように簡単にパーツの最小単位まで分解できるのかなと思っていたんですが、力をかけても分解することができませんでした。まあ、このチャンネルで塗装することってほぼありませんが、ザクヘッドしかりですが、いずれはね、塗装をしたいという思いだけは、あります。ガンダムヘッドの現状は分解できない状態でして、まあ、塗装するとなると奥まった部分などもあってね、マスキングのハードルはかなり高い方だと思いますし、中身の構造がどんな感じになっているのか知りたいという単純な好奇心もありますので、塗装云々はね、まあ、ひとまず置いておいて分解をしていきたいと思います。まず頭部が大きく二分割されていて、ピンとダボで固定されています。いくら引き抜こうと力を加えてもね、眼鏡に接着固定されているようでびくともしませんので、合わせ目にエッチングノコを差し込んでピンを切断していこうと思います。裏側から覗き込んでもピンのある場所が、まあ、2箇所しか確認できなかったので、手探りでエッチングノコで、影に隠れた、何者かをね、切断していきます。二分割された頭部を固定するピンは切断できたようですが、まだフェイスパーツの両サイドとひさしの部分で頭部は固定されています。ひさし部分も力任せに引っ張ってもね、外れないので、おそらく接着固定されているものと思います。パーツの境目にエッチングノコを差し込んでひさしを分断していきます。ひさし側にダボ、本体側にピンがあるという構造のようですね。そこまでタイトな関係ではないようで、力をかけたら切断したピンを外すことができました。先端部分に接着剤の跡も確認できました。フェイス部分は頭部側にダボ、フェイス側にピンがあるようで、片側のみ接着固定されているようです。力をかけてなんとかフェイスパーツを外すことができました。今回は若干ダボ穴が破損しましたが、外観を損なうようなことにはなりませんでした。この部分に関しては接着剤の量なので、強度も変わるでしょうし、かなりね、慎重に作業はやった方が良さそうですね。両サイド開閉ギミックを実装した外装ですが、ビスで固定されているようですね。力任せに引っ張って外そうとすればね、間違いなく破損したはずです。伸縮を補助する軸のパーツと外装パーツ、そしてビスで構成されていたようです。内部のメカっぽい成形色のパーツにはがっつりメカ的なディティールが刻まれていて、これについてはね、驚かされました。通常の状態では一切目に触れないのに、まあ、一番手の込んだディティールが刻まれているわけですから、おそらくクリアカラーか何かで内部を見せるようなものを発売するつもりなんじゃないかと、思います。メカっぽいパーツと外装は、別パーツになっているんですが、外すことはほぼ不可能じゃないですかね。おそらく接着固定されていると思います。まあ、このレベルであればね、マスキングによる塗り分けは十分可能ではないかと思います。はい、続いてバルカン部分ですね。頭部本体とは別パーツ化されています。この場所をマスキングというのもね、また、ハードルが高そうなので、一応分解をします。指またはマイナスドライバーを使って外そうとしましたが、やはり無理でした。噛み合わせがタイトなのか、もしくは接着剤で、固定されているかと思われます。隙間にエッチングノコを差し込んで切断、最終的にはね、デザインナイフで完全に分断しました。バルカン側にピン、頭部本体側にダボ穴があるという構造だったようですね。フェイス部分のデュアルアイはクリアパーツで、
フェイス部分とは別パーツですね。おそらく接着固定されているんだと思います。隙間に薄いマイナスドライバーなどを差し込んでいけば、まあ、破損なく綺麗に分割できる可能性はあると思います。マスキングでも塗り分け対応可能なレベルだと思いますし、今回はこのままに、しておきます。トサカのメインカメラ部分ですね、カメラのクリアパーツ、その周辺を覆うパーツ、トサカ部分で構成されているようです。ここも隙間にねマイナスドライバーを差し込んで力をかけてみましたが外れませんでした。おそらく接着剤で固定されているものと思います。まあ、この辺も接着剤の量で強度に違いがありそうな気がしますね。まあ、時間をかけてゆっくりとやれば外せないことはないのかもしれません。ただマスキングでね塗り分けは可能なレベルだとは思います。はい、ということで私の力で可能な限り分解をしていきました。このままですと本当にねただ壊しただけになりますので、ピンやダボを復元しつつ今回のキットの、構成構造をね、おさらいしていきますね。復元といっても特殊なことをやるわけではなく、ピン側はピンバイスで穴を開けてプラボを差し込んで、片側を接着固定するだけです。使用するのは 2mm のプラ棒です。ダボ側はピンバイスで、ダボ穴を復元するだけですね。ひさしの部分は切断したピンをダボから外すことができましたので、接着して復元するだけですね。この場所は接着面積も広めですし、接着後の不安定さもないと思います。フェイスパーツはデュアルアイの周り、クマ取り、マスクまでがワンパーツで、デュアルアイがクリアパーツとなっています。裏面がシルバーで塗装されていますが、非常に薄い塗膜で裏面から発光させたとしても十分透過するレベルだと思います。トサカ部分はメインのカメラがクリアパーツです。今回は分解できませんでした。両サイドのメカっぽい部分は頭部本体と接着固定されているようです。今回は外すことができませんでした。それを覆う外装パーツは開閉を実装する軸となるパーツと裏側からビスで固定されています。一番大きな頭部パーツはフェイスパーツの左右のピンと頭部本体の3箇所のピンとダボで固定されています。トサカ部分は左右4箇所で固定されています。大きく2つに分割された頭部は最後にひさしで固定するような感じですね。頭部側にピン、ひさし側にダボとなっています。バルカンはバルカン側にピン、本体側にダボ穴があります。ブレードアンテナについてはデフォルトでパーツが分割されています。はい、ということでガンダムヘッドを分解しての構造確認でした。構造を理解せず手探りで分解していくのはね時間がかかりますが、ピンやダボの場所さえ把握していれば分解は非常に簡単ですし、そのピンやダボの復元も含めて1時間ないし1時間半もあればね十分、作業完了するのではないかと思います。まあ、今回ね完全に分解しきることまではできませんでしたが、マスキングで塗り分け可能なレベルまでは、比較的簡単に分解ができるようです。はい、それでは以上となります。どうもありがとうございました。